行こう。な。よくぞこの通り。本気で行くぞ。まずはお主自身の手で挑む団員を決め。我が師よ、どうか見届けてくれ。今までわしが培ってきたあらゆる力、そして絆を。 まずは小手調べと言ったか。ならばこやつらが相手じゃ。日頃の鍛錬の成果見せてみよう。拙者も熱く熱くたぎっておりまするぞ。わしをこの世の敵と見なすか。<笑>そうかもな。 俺は敵方とて押し黙らざるを得まくまい。兜もなければ即死だ。それも長らく違う。いや、心を貯めていた反動か。鍛えようとする限りわしが力となろうぞ。絶え間ぬ鍛錬により己高めんと望む者よ。そんなお主のためにこの道場がある。俺は 再害がありそうじゃ。再び三河の服が見せる。こうして立つ日が来ようとはな。戦の腕も心も叩き直さねば弱るばかりぞ。<笑>どうした、お主の力はその程度。 何があろうと竹千代様を信じてついてまいりますと。みんなの思いがわしの鎧だ。そう簡単には破れない。神をこかせ、誠をこかせ。 傘の下力を蓄えていたとでも言うのか。我ら武田が熱く振れば敵は怯えて震えるが道理。悪いが果たすまでは死なないと決めているんだ。やばいかやばくないかと聞かれれば実にやばい。 のままに逆れに来たい荒ぶれ魂。今ここに一騎当選の男となれ。怒りの鬼を食われちまいな。神を溶かせ、誠を溶かせ。 武人としての尊敬の念を抱かずにはおれません。検討を重ねた結果、命の危機という結論に至りました。光を溶かせ、誠を溶かせ。 どれ、わしも一つお手調べといくか。その表情、よほどわしを恐れたのかな。なんか悪い方へと転がってってるような。腕に覚えがあるのだな。その勢いはよし、存分に来るがよい。 よくぞそこまで鍛え上げた。五行に上昇、刺激に上位なし。<笑>
お主で語り合う武田の流儀試してみるか。みんなを守り導きたい。この心だけは偽りもないさ。 見どころがあるぞ。精進せい。